卵巣嚢腫があったのでホルモンバランス療法で通っています。しばらく通ったところで今までで最大の生理痛が、慌てて先生に電話したところ大丈夫とのこと。その後4センチだった嚢腫が 3.3 センチに。何か悪いものが出たんでしょうね。科学的な薬を飲んで抑えている人には非常におすすめです。